もし芸能人の子供に生まれていたらって考えたことはない？容姿やコネクションを生まれた時から持ち合わせていたらって。嘘はとびきりの愛なんだよ。どうだった？無理？え、日本語やめたい？ちょ、とりあえず字幕ありで見てみよう。もし芸能人の子供に生まれていたらって考えたことはない？容姿やコネクションを生まれた時から持ち合わせていたらって。嘘はとびきりの愛なんだよ。さっきよりはいける？まだ微妙？なんか教科書で習ったのとちょっと違うって。 OKOK 一個ずつ解説するから、まあ落ち着いてや。もし芸能人の子供に生まれていたらって考えたことはない？もし芸能人の子供に生まれていたらって考えたことはない？って考えたことはない？って考えたことはない？もし芸能人の子供に生まれていたら。もし芸能人の子供に生まれていたら。もし芸能人の子供に生まれていたらって考えたことはない？もし芸能人の子供に生まれていたらって考えたことはない？容姿やコネクションを生まれた時から持ち合わせていたらって。容姿やコネクションを生まれた時から持ち合わせていたらって。容姿やコネクションを持ち合わせていたらって。容姿やコネクションを持ち合わせていたらって。生まれた時から。生まれた時から。容姿やコネクションを生まれた時から持ち合わせていたらって。容姿やコネクションを生まれた時から持ち合わせていたらって。ここのセリフ、実は考えたことはないって言葉が省略されてるぞ。容姿やコネクションを生まれた時から持ち合わせていたらって。嘘はとびきりの愛なんだよ。嘘はとびきりの愛なんだよ。嘘は。嘘は。とびきりの愛。とびきりの愛。なんだよ。なんだよ。嘘はとびきりの愛なんだよ。嘘はとびきりの愛なんだよ。とびきりのってあんまり普段使わないけど、その分めっちゃ特別な意味が含まれてるんだよね。そんで日本語の愛って言葉はラブよりももっと重い意味があるんよ。一生捧げる覚悟があるみたいな。だからとびきりの愛って親から子供への無条件の愛情みたいな感じ。彼女にとってはそれが嘘なんだよね。いや、なるほどな。このアニメやべえな。もし芸能人の子供に生まれていたらって考えたことはない？容姿やコネクションを生まれた時から持ち合わせていたらって。嘘はとびきりの愛なんだよ。続く。